皆さんごきげんよう。最近3キロのダイエットに成功したホックです。皆さんは日本人や日本を見てなんか変だなぁと感じたことはありますか？私は日本人でベトナムに移住するまでずっと日本で暮らしていたので、今まで日本の変なところにはあまり気づかなかったんですが、最近視聴者の方からメッセージをもらったり、自分が客観的に外から日本を見て日本の変なところに気づきました。ということで今回は日本の変なところを紹介していきたいと思います。これはあくまでも自分の感想です。日本をバカにするわけでもないし、自分の意見が絶対に正しいとも思っていません。それを理解した上で楽しんでもらえたらなと思います。それではホック TV スタートです。ここが変だよ日本人第5位。麺類を食べるときにズルズル音を立ててすすって食べるです。日本人が麺類を食べる際はすすりながら食べるのが一般的です。こんな感じで。でもベトナム人はフォーとか麺類を食べるときに口の中に麺を入れてもぐもぐ食べます。日本人の麺の食べ方は外国人から見るとマナーが悪く不快に感じるかもしれません。私もご飯を食べるときにって音を立てる人を見ると、いやーマナー悪いなーって感じる時がありますからね。世界的には麺に限らず音を立てて食事をするっていうことが、まあ、マナーが悪いとされている国が多いので、まあ、日本人は特に気をつけなければいけないですね。ここが変だよ日本人第4位。無防備、治安が良すぎる。日本に行ったことがある人ならわかると思いますが、こちらは日本のコンビニの前にある傘立てです。日本人からすると当たり前のことですが、逆に海外の人からすると、あれなんで置きっぱなしなのに盗まれないのと思ってしまうらしいです。もう一つ、長財布をお尻のポケットに入れる。こちら海外でお尻のポケットから長財布の頭が出ていたら、どうぞ盗んでくださいと言ってるようなものですよね。日本でもスリがいないわけではないですが、こうやって長財布をお尻のポケットに入れている男性は多いですよね。もしこの財布の持ち方をハノイのホーホアンキエムとかホーチミンのチョ・ベンタインとかの周辺でやったらどうなりますかね。ここが変だよ日本人第3位。サインじゃなくて印鑑。え？サインじゃなくて印鑑？なんで？日本の印鑑文化についてん？と思う人も多いかと思います。私もそのうちの一人です。日本の印鑑文化を知らない人のために説明しますが、日本は書類にほとんどサインをしません。その代わりに印鑑を使います。契約書にするのはサインではなく印鑑です。自分のサインは誰も真似できないのに、印鑑はどこでも買うことができます。いくらでも偽装できそうですよね。なぜ日本人は印鑑をそんなに信用しているのか、謎です。ここが変だよ日本人第2位。すぐ謝る。私の印象ですが、ベトナムでは謝るイコール自分の非を認めるということになるので、すぐ謝る人っていうのは少ないように思います。時には自分に非があるのが分かっていても、まあ謝らないのが普通なのかなと思ってしまう時もあります。逆に日本人は謙虚を美徳としていて、ちょっとしたことでもすぐに謝ります。
それぞれの国の文化の違いから日本人は謝りすぎと思われることが多いです。すぐ謝った方がいいのか、謝らない方がいいのか。それぞれの国の考え方があるので、どちらがいいかはわかりません。ちなみに、私は自分が悪いと思ったり、ミスをした時はすぐに謝ります。すぐ謝るといえば、日本では電車やバスが少し遅れただけでも謝ります。皆さんはどう思いますか？日本の電車やバスは時間に正確で、数分遅れただけでも遅延のお知らせとともに謝罪のアナウンスが流れます。ご迷惑をおかけしております。一方、ベトナムではバスが遅れてくるのはいつものことです。会社に遅刻してくる人も日本と比べたらめちゃくちゃ多いです。国によっては30分遅れるのが当たり前といった国もあって、その都度謝ることはありません。そのため、日本に訪れた外国人の中には、日本人は謝りすぎだと感じる人も少なくないかもしれません。ここが変だよ、日本人。第1位、圧倒的1位です。ベトナムに来てからもう100万回はこの言葉を言われました。1位は日本人の働き方についてです。特に多いのが、日本人は働きすぎ。確かに私もそう思っていました。日本人は世界一労働してるんじゃないかと。私も日本にいた時は休みなく働いてましたからね。でもこれを見てください。世界の労働時間ランキングです。あれ？ 1 位メキシコ、2位コスタリカ、3位韓国。10位以内に日本がありません。考えてみると、確かに日本の祝日は多いです。もし土日祝日が休みの会社だったら、年間の休日は約120日です。これに夏休みや年末年始の休暇を足すと、年間の休日は約130日くらいです。つまり約3日に1日が休みなんです。あれ？むしろ全然働いてないのでは？と思ってしまいます。日本の仕事環境は毎日終電まで働き、起きてすぐ出社というイメージがありますが、データ上は決してそんなことはありません。まあもちろんそういう会社はあるかと思いますが。そしてもう一つ、働き方で変なのが満員電車。見てください、この写真。怖すぎですよね。そこまでして職場に行って働く日本人を変だと思うベトナム人は多いと思います。特に日本の通勤ラッシュは世界的に見てもトップの乗車率を誇ります。今私は満員電車に乗らなくてもいいというだけで幸せを感じています。また、体調が悪くて働くのも日本人が働きすぎと思われる原因の一つかもしれません。私は日本で10年間公務員として働きましたが、ずる休みはゼロですね。ゼロ。休むことが悪いことだと思っていたので、体調が悪くても仕事に行っていました。仕事を休んで周りに迷惑をかけないようにする姿勢が素晴らしい。仕事の責任を優先させるのはいいこととも言えますが、そこまで頑張って仕事をして幸せかどうかは疑問です。近年は有給も取りやすくなったため、体調が悪い時は有給を使って休む人が多くなってきたとも聞いています。日本もだんだん変わってきているので、ベトナム人の皆様は本当に日本人は働きすぎなのかともう一度考えてみてください。HOCTV ではこんな感じで日本語や日本の文化についての動画を配信しています。
この動画を閉じる前に高評価ボタンを押してくれるとめっちゃ嬉しいです。それでは今日はこの辺で、バイバイ、またね。